レオナルド・ダ・ヴィンチは人類が機械に支配される未来を予言していたかもしれません。彼の手稿には金属の心臓を持つ獣が人を従えると記されています。当時は誰も理解できず、単なる偶話と思われていました。でも現代の研究者はこれを AI やロボットの支配を暗示していたと考えています。さらにダ・ヴィンチは鉄の獣は人の声を盗み生命を奪うとも記しています。これはまるで監視システムや兵器ドローンのことのように聞こえませんか？もし彼の予言が真実なら、私たちはその未来にもう足を踏み入れているのかもしれません。